はい、どうも、キンバです。今日はですね、エアスボンコーナー、YouTube 支部会のね、ごとし川さんからの、まあ、リクエストなんでね、はい、やっていこうと思います。まず最初の質問。キンバさんの好きな女性のタイプはどんな方ですか？うん。それはね、綺麗な目こすじの方ですね。はい。で、次の質問。キンバさんの嫌いな女性のタイプは、どんな方ですか？うん。それはね、目こすじの汚い方ですね。はい。次の質問。キンバさんの好きな食べ物は何ですか？うん。それはね、綺麗な目こすじですね。次の質問。キンバさんの嫌いな食べ物は何ですか？うん。それはね、汚い目こすじですね。動画でさ、結構俺、ひどいこと言うじゃないですか。だから、そのうちね、罰が当たるよみたいなことをね、言ってきたアンポンタンがいるんだけどね、当ててみろよって話だよね。うん。何が罰が当たるよだよ。当ててみろよ、お前。当たらなければどうということはないよ、お前。ほんとに。当たってみてよ、罰とやらに。ほんとに。ほんとにもう、口八丁、手八丁だよね。うん。羨ましいんだろうね、こうやって好き勝手いる俺がさ、ね。ほんとに。周りにおべんちゃらばっか、青信号だ。はい。今からちょっとね、俺宇都宮に行かなきゃなんないんですよ。明日俺休みなんだけど、久々に友達と会うことになって、もうめんどくせえから夜のうちから行っちゃう。5時間ぐらいかかるかな、都内から宇都宮は。でものんびり行けますよ。で、バチでもなんでもね、当ててみろってんだよ。ブレーキが効かないんですけど。え？ブレーキ効かない。え、どうしよう。え、ガードレールにぶつけりゃいいんだっけ、これ。あ、ブレーキが効かない。マジで、いや、やべえ。どうしよう、ブレーキ効かねえ。ブレーキ、赤信号だ。あ、ブレーキ効かねえ。ブレーキ、あ、あ、